台風で野宿。僕は歩いて愛知から東京まで行く18歳。旅のルール説明。この動画についてはいいね数 ×1 円、コメント数 ×2 円、フォロワー増加数 ×3 円が翌日の所持金になります。今日の所持金は3944円で沼津まで進むよ。まずは前日泊まった快活歴所。サイコロを投げると2の目が、なんとナビ禁止。とりあえず富士山の方向を頼りに大通りへ出ます。十数キロ進みイオンを見つけたので弁当を購入。朝県昼飯を食べたら旧東海道を進んでいったんだけど、東海道の難所去った峠を発見。坂の傾斜がマジで45度だったから驚き。夕方にはコンビニでモンスターを購入して目を覚ます。その後は富士山を見ながら進んでいくと山岡屋を発見。気づいたら目の前にラーメンがあって、これがうますぎて感動。そして美しい夕日を見ながらついに沼津市へ入りました。ここからはチャリ旅の記憶を頼りに温泉に到着。ここでフォロワーさんが差し入れをいただき本当に感謝。お風呂で汗を流した台風で強風の中野宿。みんなおやすみ。皆さんいつもありがとうございます。11月2日名古屋市で僕のチャリ旅の報告会をするんで、ぜひ参加してください。めっちゃ熱い内容にするんで、インスタのハイライトからお申し込みお待ちしてます。